ございます。今日は長野県の小伏ヶ岳に来ました。今6時ちょっと前なんですが、駐車場はまだ十分余裕があります。寒いですね。気温は4度ぐらいです。声に出して言ってください。よいしょ。ここからはい、ここから登山口です。では今日の山旅スタートします。コースを紹介します。儲場駐車場から紅葉樹林帯を通って滑岳へ、そこから千曲川水源地表を通って山頂に向かいます。距離は 14.8 キロ、標高差およそ1200メートル、1時間の休憩を入れて往復8時間半の長旅でした。小伏ヶ岳の名前の由来を教えてください。甲州武蔵信州です。甲州武蔵信州がのちょうど間にあるんだよね。3県のね。なるほど。はい、分岐に来ました。十文字峠じゃない方の千曲川源流の方に行きます。 6.4 キロですね、山頂まで。あれ、こんなとこに車止まってる。神社だ。お参りしていきます。一級河川起点表って書いてあります。これ川がこっから起点になる、一級河川になるんですかね。これって千曲川？だそうです。そうだね。こっから4キロで源流だね。よいしょ。ちょっと青空見える。この辺からちょっと道が細くなっていきます。綺麗だね。よいしょ。そうだね、桜の花びらいっぱい落ちてる。よいしょ。渡ります。よいしょ。一層苔がすごいね。川から離れて、こっち側、山側は嶽寒葉の林になってきました。怖いですけど、本当にマジ怖いんだけど。怖い。怖かった。よいしょ。もうすっかり嶽寒葉の林になった。梅系草がいますね。また川の横まで出ています。ここきっと夏来たら涼しくてすごいいいと思いますね。夏におすすめですね。下の水もすごい綺麗。岩だからね、ここ。曇ってるんだけど嶽寒葉が白いから森が明るい感じになってきました。すごい綺麗。渓流の上を歩いていきます。よいしょ。
綺麗だね。気持ちがいい。あ、ちょっと日が出てきました、前の方。よいしょ。よっこいしょ。よいしょ。よいしょ。なるほど。なめたけだ。なめっとしています。すごいです。ロックガーデンみたい。よいしょ。よいしょ。よいしょ。あ、向こうに地区の源流まであと 2.1 キロって書いてあります。雪景があります。あ、ひんやりするわけだね。よいしょ。少し川が細くなってきたかな。綺麗な水だね。あっちか、源流は。源流から 1.4 キロぐらいのところに入ってきました。ちょっとこう険しくなったり、川を渡ったり、雪が残ったりするようなところが出てきました。あっちに橋が見えてきたね。ね、あの橋渡るのかね。よし、じゃあ行こう。ああ、綺麗。水が綺麗で。よいしょ。よいしょ。歩き橋渡っていきましょう。よいしょ。怖かった。あと1キロ切りました。白いの掴んだ方がいい。ここが一番危ないところだそうです。気をつけていこうと思います。よいしょ。これ揺れるんだな、この白いの結構。よいしょ。下まで行ったらそれ受け取る。よいしょ。手すりが、こっちの方が絶対いい。こっちの方が絶対いい。よいしょ。はい。よいしょ。よいしょ。
いよいよあと350メートルですね。水量が多いな。よいしょ。また丸木橋を渡っていきます。よいしょ。あ、雪がところどころ残ってきました。よいしょ。慎重に行きましょう。水がだいぶジョロジョロになってきました。雪も結構多いですね。よいしょ。ようやく水源の地表まで来ました。やった。一応第一チェックポイント。まだもっと先なの。これ水源そのものはどこにあるんだろう。源流はこの辺。せっかくだから行ってみる。あ、ロープがついてるもんね。よいしょ。この下みたいですね。あ、そうだね。よいしょ。おう、こすっちゃった。うん。ここだ。いや、見えないよ。ここ？ああ。ここだ。ここが千曲川の最初の一滴なんだ。すごい。それでは拳ヶ岳に向かいます。まだ結構あるそうです。頑張ります。やっと稜線に出ました。大変だった。よいしょ。あっち拳ヶ岳方面に行きます。もうちょっとだ。あと20分。ずいぶん長い10分だったんだ、さっきのとこは。よいしょ。よいしょ。よいしょ。続くな。疲れちゃった。ました。もうちょっとだね、きっと。よいしょ。ようやく拳岳山頂です。よいしょ。よいしょ。よっこいしょ。やっと着いた。百名山だ。嬉しい。嬉しい。疲れた。嬉しいです。
疲れた。すごい大きいカップ麺です。ひっくり返して全部映っちゃったり。繰り返さないでね。でもいらないかな。体温まるよね、でもね。はい。寒いね。よいしょ。下からガスが上がってくるのが見える。日が照ると少し綺麗ですね。最後までご視聴ありがとうございました。距離も長く高低差もあったのでちょっと大変でしたが、水が豊かで植生が美しい山でした。山頂からの景色は見られませんでしたが、また登って今度はぜひ見たいと思っています。もし気に入っていただけたらチャンネル登録、いいねボタンいただけると励みになります。またコメントもどしどしお待ちしております。